1789年、寛政の改革が圧迫せしく、一つの魔性の魂が一家を挙げて蘇った。大地を揺るがし、出現した城は、島原の人々を災いに染めていた。それに呼応するかのごとく、己の身を修羅に変えた。定めに生きる者たちが現れた。尋常に一本目勝負。いざ尋常に一本目勝負。このバチ当たりめー！